工事の時報が鳴っていますね。まあ、これ光線的には逆光で、こう木曽川堤の駅ですね、そこへこの列車は止まりますね。普通列車と思われますね。反対側からもね、普通が来ておるようですね。今日は台風が通過した後ということでね、この愛知県でもまあ結構風がまだ強いということですね。望遠で撮りますとかなりブレるということかと思います。逆光になってますね。ちょっと光線的に厳しいと。この河川柱ですね、赤いんですけど、これは多分札幌で、これから塗ると思うんですね。まあ、おそらく、まあ、夜間作業なんかで塗るのかなという感じがしています。ここに、まあ、小さい鉄橋があるんですけど、まあ、農業用水を渡って、向こう側に、木戸川堤ですね、があると、そういうところです。線路がカーブしてましてね、望遠で撮れば結構いいアングルになると思ったんですけど、多分この線路の反対側から狙わなきゃいかなという気がします。まあ結局ね、望遠で撮っていまいちうまくいかないということで手持ちでやってますけども、スピードが速すぎてね、捉えられないですね。そしてこの空は、あの台風が通過した空ですね、特有の雲になっております。また考え直さないといけないですね。本日は木曽川堤駅ですね、周辺ということでした。以上でございます。